すごいですね。今ですね、船の方のアンカーが、底の方にね、引っかかっちゃったんで、紐も切れない状態でですね、なんとの、釣りをさせてくれるべく、隣のね、天正丸さんに、なんと、後ろのね、船をつけるっていう、今、綱がね、渡されました。ここらで止めるです。おい、通決されたわ。おい、やっていいよ。です。すごいな。すごい。今35ぐらいですね。45から上げてってですね。ああ、しっかり。ここまで飛ばされるかわかんねえぞ。しっかり他の人たちの身で、自分の身で願った。おー、いいじゃん。ああ、いいっすね。いいじゃん。これはこれいいじゃん。いや、
あ、着いた。ですね。ですね。すっかりそこです。すっかりそこです。あれちょっとさ、今日終わったなと思って。終わったな。ちょっと大きい。おお、スーパー。なんかでっきいのあげてた。スーパーで売ってるやつですね。これ1個だけ？残念ながら。はい。残念ながら。かぶしてない。かぶしてないっす。ちなみにこれは2つ目？3つ目？一番上です。あ、回数。4つ目っすね。そうです。なんか良さそうでしたよね。サメのあれが切り下げてきた。そこまで僕はほら強くなったら見てください。開いたまんまの状態。いや、なんか、もしかしたら、反対絡んでるかもしれない。あ、そっち絡んでる？あ、多分俺が絡んでるんですかね。もしかしたら。
ですね、こっちで絡んでました。やめろ。こっち絡んでねえか。大丈夫？いや、なんかまだあるかな。違うかな。あれ？流されてるだけか。流されてた。そこでシェイクすと、シェイクですね。もうシェイクです。オーバーの感じの時からやるときだってよ、ダダダダダダダっていうイメージの感じから、応援レート。でも、それが楽しかった。おー、でっかい。おー。いいね。悪意を感じるな。俺は悪意を感じる向きでねえのか。ほらー。悪意を感じるすげえ。あがらさまになってついてるもんね、ましてよ。
あ、マッペルプラスだ。はい、ありがとうございます。行くぞー。はい、行ったー。はい、行かない。あです。いて、かじった。100ぴったりです。100からそれこそ70なんじゃないですか。もしかすると。今そこ反応なくなりましたね。おー、すいません。YouTube やるのにさ、意外とさ、そんなこと面白くなくね？イカ1本しかないですね。変わった魚食べよう。どうなんですかね。作ってる方が何作っても楽しいんで。だこれで何千回何万回とかって再生数になればまともにじゃあこの釣りはあがなこうがなってなりますけど、まあ、まだせいぜい1000人見れるとかその程度であれば。それか。これまで勘弁してやった。